1位を取っています。すごいね。人気作全部出てるでしょ。声優界の未来を担うレジェンド候補、山下大輝さんが登場。来た時に受かりがち、オーディション必勝法に、僕もそういう風にやれるチャンスなんじゃないかっていう風に思って、アーティストデビューへの本音を熱く語ってもらいますわ。丸裸にしてしまいますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。得意ですからね。はい、もう脱がすのは、ね、大好きですから。はい、大好きです。いや、山下さんどうなっちゃうんでしょうか。それでは参りますわよ。ユージと大輔の声優コレクション。イエーイ。ですね、今いろんなアニメで主人公をバンバンやっている声優界を担う、期待のホープが来てくれましたよ。だどうぞ。どうぞ。どうもこんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。名前を、山下大輝です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。三谷さんは山下くんとは初めて？初めてじゃないです。そこまで深いっていうか、レギュラーで一緒とか、なんかイベントで一緒とかなんかいないんですけど、生活で一緒とかそういうことないですか？深すぎます、深すぎます。深いですね。ゲストでなんかラジオで、その三谷さんがいたところに僕も行くみたいな。いや、もう三谷さんといえば僕の中ではもう、僕ディズニー大好きなんですよ。はい、めちゃめちゃ大好きで、もう本当もう三谷さんといえばティモンだみたいなところがあって、あ、はい、しかもビデオシリーズがあるんですよね、ティモンとプンパ。あります、ティモン。あれも全部見てて、小さい頃からすっごい大好きで。結構君得点高いです。もうハート掴んじゃったじゃないですか。こんなに簡単に掴めない人なんですからね。ハードル高いんですから。ありがとうね、ティモン。本当大好きなんですよ。そんなまたった。いや、もうさ、もうさ、たまらん。今回のゲストは山下大輝くん。代表作といえば大ヒットアニメ僕のヒーローアカデミアの主人公緑谷出久に、私も出演してます、弱虫ペダルの主人公小野田坂道役も演じてるっしょ。そう、皆さん知っているような人気作にたくさん出演。さらに今年4月にはアーティストデビューもしちゃったんです。